どうも、B5205 号です。よろしくお願いします。あぶないからさ。何ですか岩井さん。宇宙人やりたいんですけど。ん、どういうこと。キャットルミューテーション。あ、知ってるよ。なんかさ、牛が宇宙人にさらわれて大変なことになっちゃうってやつだよね。あれのね、シミュレーションやってみるからね。シミュレーション、だからね、カバさんはね、宇宙人に会うんだよね、うんうん、それはアクションでね、僕はナレーションやるからね。まとめて言うと、キャトルミューテーション、シミュレーション、アクション、ナレーションだからね。なんかションが多くて早口だな。もう一回やってみるね。キャトルミューテーション、ションだからね。あれ、はしょってねえか。やってみるよ、うん、ある日、田舎道、牛さんに出会った。おや、牛さんの様子がおかしい。どうやらおっぱいが張っているようだ。はい、一度はやりたい乳しぼり。はい、一度はやりたい乳しぼり。ちょっと待って、おっぱい張ってるってさ、牛さんこれ元気いっぱいじゃん。牛さんがさ、もっとギューッと夢に合わないとダメなんじゃない。じゃあそれでやってみるよ、うん、ある日中道、牛さんに出会った。はい、一度はやりたい乳しぼり。はい、一度はやりたい乳しぼり。いやいやいや、いきなり乳しぼりしてるだけじゃん。あの、牛さんのね、おっぱいがギュッと夢に合ってるわけだよね。いや、もう乳しぼりいいからさ、次行こうよ。やってみるよ、うん、ある日、中道、牛さんに出会った。おや、牛さんの様子がおかしい。どうやら病気のようだ。もう、牛さんが泣いた。腸がひらひら飛んできた。さて、牛さんの病気は何でしょう。いや、言いたくない。どうぞ。盲腸。正解。なんだこの小学生のクイズ。かっくん。いや、だからもう子供の遊びやめて確信に迫ってくるよ。やってみるよ。ある日、中道、牛さんに出会った。おや、牛さんの様子がおかしい。どうやら死んでいるようだ。おっと、こっちの牛さんの内臓がないぞ。こっちの牛さんも内臓がないぞ。なんだか大変なことになってるみたいだけど、ダジャレはいらねえな。盲腸がもうちょっとあるぞ。いや、もうだからダジャレいらないか。そうなの。ホルモン食べたい。食欲出ちゃうの。次行ってよ。じゃあ次行くよ。ある日、中道、子牛さんに出会った。おや、子牛さんの様子がおかしい。お腹に穴が開いているようだ。パッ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 パプーパラツンパラツンパラツンパッパッパ。子牛どもくぐり抜け見上げる夕焼けの空に。小柳ルミ子の歌じゃん、これ。歌いらねえよ。夕焼けの空に UFO が、UFO が着陸。中から人影がウィーン。我々は小柳ルミ子だ。え、宇宙人が小柳ルミ子だったってことなの。やってみるよ。ある日、中道、小柳ルミ子に出会った。おっと、小柳ルミ子の様子がおかしい。どうやら銀色のピチピチ衣装だ。はい、一度はやりたい乳しぼり。はい、一度はやりたい乳しぼり。なんだよ、このマニアックなエロネタ。これ僕も参加します。せーの。一度はやりたい乳しぼり。はい、一度はやりたい乳しぼり。ありがとうございました。